吉宗評判記暴れん坊将軍。いいかなよ、今時江戸中探し回ったってお前を使ってくれるような飾り屋なんかあるもんかい。どうだい、思い切って俺と手を組む気はねえか。一稼ぎさせてやろうぜ。おめえまさかヤバいことを世の中には景気のいいところもあるってことよ。気の小さいこと言ってると今に首をくることになるぜ。まあよく考えておくんだな。なあなあ、ちょっと待ってよ、之助。ちょっと用事が残ってるんだよ。どうしても始末してものがあってな。なあ、おめえ、なあ。なおさん、あいつとはあんまり付き合わない方が。分かってるよ。銀山から密かに持ち出されたものと思われます。公儀の銀山から。はい、勘定奉行所で詳しく調べましたところ確かに。上様、これは一大事、それ一つではございますまい。殺された男の名は宇之助、め組の源蔵も顔見知りの飾り職人でございます。源蔵の知り合いか。はい、それで身元が分かりました。そういえば上様、これをご覧くださりませ。近頃大奥のお末どもの間にこのような銀のかんざしが宿下がりの折に手に入れましたとか。よくご覧くだされ。まあ細工が下手くそでいいものではございませんが、何しろ安く手に入れたそうで。なんだ、牛ね。いや、また飯か。あ、いいか、いらっしゃい。牛も上がんなよ。ちょっと待っちゃう。ちょっと待っちゃう。新一さん、ね、ご新聞の味噌屋とね、それからね、これなんだっけね。
これあの月の塔。あ、そうそう、月の塔なんだよこれ。おいしいの。これがね、嫁なの5万円で、これがナズナのおひたしだよ。新さん、こんなもんばっかり食わされてんだぜ。こんなの食ってたら今に鶏になっちまうぜ。な。うるさいでお前たちは。春にはね、七草を食べて長生きをするんだよ。まで痩せようと思って。かしろ、町内の人とおだら行ったわ。どうでもいいけど、ちょっと新さん痩せろってどういうことだよ、本当に。宇之助の歌はお前から知っていたのか。ええー、ガキの頃からね。生意気な野郎でさ。源さん確か湯島天神の近くで。ええー、天神様の坂下ったところの長屋で育ったんですよ。宇之助は飾り職だそうだな。まあまあ遊び人でね、付き合ったこともねえし、近頃のことはさっぱりわからねえ。え、宇之助のことを知ってる者は。ええー、いますよ。直さんって言うんですかね。同じ飾り職人で力全然合ってねえが、行ってみますか。ごめんよ、なおさんいるかい。三吉、お前しばらく見ねえ間にずいぶん大きくなったな。源さん、お久しぶり。俺も忙しくてよ。とつおん、どうかしたのかい。源さん、みつくんね、こんなになっちまって、植木やん、こんなになっちゃおしめだよな。まこちゃんがつくんね、はしごから落ちたんだって。はしごからそいざいけねえな。とつおん、どうぞ休んでてくんな。おふみさん、おめさん、その手は。あ、ちょいとね。それよりも、源さんお上がりな。ああ、お連れさん。そうなんだ。新さん、帰ってるんだ。失礼する。おいでなさいませ。あの、こちらな、頭の友達で新さんってんだ。こちら、おふみさん。はじめまして。さ、どうぞ。え、それじゃ。なんだよ、これ。こんなもん食ってんのかい。ずっとだぜ。まずくて食えやしねえよ。三吉。おふみさん。直吉さんは仕事をしてねえんだな。で、今どこにいるんだい。ゆんべからずっと帰ってこないから。亀松の家だよ。亀松？バクチか。なおの野郎。はい、こっちで来た。二六の長。長を立てました。なおさん、消えてんだよ。二六の長。来るんだよ。どいてくれよ。バカ野郎、来るんだよ。どいてくれよ。来るんだよ。あっち、あれ、勝手なまに押されちゃ困るぜ。こいつにはだいぶ貸しがあるんだ。うるせえな。最後話し合れ。おう、待ち合われ。くめえ、おい、立ちだ。おい、健康。じゃあてめえが払いな。へくしを叩くにゃねえ。おい、文句あるなら俺がいたするぞ。いいか、さあ、行こう。原稿は昔の原稿じゃねえ。めぐみと喧嘩をする気かよ、バカ野郎。井筒屋が潰れた。そいつはいつのことだ。もう二月も前のことよ。そうだったのか。おめえは井筒屋の仕事をやってたからな。
それで他には仕事はねえのかい。見ての通りだよ。おめえも随分変わっちまったな。そりゃおめえの気持ちもわからねえでもねえが、何もそこまでやけ起こすことはねえだろ。よその飾りはどうなんだい。どこもかしこも宿泊区よ。一年ぐらい前からどこからか知らねえが、細工の悪い銀のかんざしや香貝が出回ってな。この調子じゃ江戸中の飾り屋は潰れちまうぜ。新さんでしたね。お尋ねの宇之助のことなんですが、井筒屋が潰れてからずっとどこかへしけ込んでたようで、それ以上のことはあっしにはちょいと。それじゃあ以来一度も。へえ。言ってるだろう。聞こえねえのか。買ってこい、ほら。何？どんな様子だね。指が曲がらねえようで。やっぱり手術をせんとダメじゃな。いや、乱歩の先生に聞いてみたんじゃが。ベラボーだよ、まったく。いくらぐらいかかるんで。三両じゃないよ。え、三十両。ふざけやがって。三十両だなんて、そんな金があったら苦労しねえやな。なお、平さん、宇之助のことだがよ、やつどこへ入り込んでた。なおさん、やめときなよ。どうせろくなところじゃねえよ。殺されたってじゃねえか。何も仕事のいざこざで殺されたとは限らねえや。やつ遊び人だったからよ。でもよ、とにかく働きて。少しぐらいヤバいところでもよ、飾りの仕事ができるやな。なあ、おやさんよ、本当に何も知らねえか。こんなもん置いてったことがあってな。左文字屋。大きな小物問屋だよ。2年ぐらい前に上方の方から来たそうだ。左文字屋か。左文字屋。はい。殺された宇之助はその小間物問屋に出入りしていたことが分かりましたが、店の方では時々安物のかんざしなどを持ち込んできたので、いつも追い返していたと申しております。左文字屋と申せば刀屋が多いな。はい。
全身を調べましたところ、石見の大森領内にて刀屋をしていて、おととし江戸へ出てまいったことが分かりました。上様、石見の大森領といえば石見銀山なるところでございましょう。こいつは裏があるな。忠相、その刀屋をしていた頃の様子を詳しく調べてくれ。は。おふみさんのことなら私もよく知ってるよ。神田の伊勢屋でよく会うんだよ。ずっとあそこの仕立て物をやってるんだよ。おふみさんの怪我は火傷で、なおの野郎が鉄瓶の湯をバーッと。それで手の指が動かなくなっちゃって。そうだったの。かわいそうにね。あんな綺麗な手だったのに。ねえ、そうや源さん、昔おふみさんに惚れてたね。いや、そんなんじゃねえですよ。なんだよ、あげ顔して図星だな。バカなこと言うなよ。隠すことねえのな。現像ありだってモテたことあるんだからね。いいじゃないの、別に。そんなことを冷やかすもんじゃないわよ。そうだね、源さんって見かけによらず尋常だからね。おかみさん、それにさ、そんな暮らしさしといちゃいけないよ。私だっておふみちゃんの知り合いだしさ。分かった、私がおふみちゃんに会ってくるよ。自分で仕立て物ができなくたってさ、口で教えりゃいいんだよ。お張り子の二三人も雇ってさ。お前さんのことは宇之助から聞いていたよ。井筒屋の仕事をしていた中じゃ一番の腕前だそうだね。でもね、宇之助があんなことになっちまって、うちの方もいろいろと迷惑したんだよ。あっしは宇之助とは違います。あっしには女房と子供がおります。旦那、何とか一つ足を使ってみちゃくれませんか。決してご迷惑はおかけいたしません。しかしね、旦那、こいつを見てください。いかがでしょうか。素晴らしい。これは見事だ。これだけの細工ができる人はそうはいない。それじゃあ、うちの仕事場は他にあるんだよ。まあ、それで当分の間住み込みということに。それでよかったら明日からでも来てもらいましょう。ただし熊物屋が飾りを作ってると他の飾り屋さんに悪いんでね、内緒にしといてくれないかね。ありがとうございます。あ、ナオさん。あ、新さん。おふみさんのことでちょっと話があるんだ。あ、おふみ。じゃあ、おふみさん、後のことは一切私に任しといてね。あの、おかみさん。じゃあ、ゲイさん、後のことは頼んだわよ。おふみさん、また明日来るからね。さ、お帰りどうぞ。どうもありがとうございました。とっても美味しかったわよ。はい、またどうぞ。あ、忙しい、忙しい。一人で決めちまうんだから、もう。新さんの知り合いの医者に。まあ、なかなかの名医だから必ず良くなると思うんだ。だから一度おふみの手のことどうしてよ。それちょっとな、小耳に。どうせ源さんから聞き出したんでしょう。真っ平ですよ、ほっといてください。新さんよ、あっしらのようなもんでも意地ってものがあるんでさ。てめえでしでかした不始末はてめえで始末をつける。それが職人の意地、男ってもんでさ。男か。あんた一緒でもおふみさんの気持ちになって物事を考えたことがあるか。何だって。どう始末をつけるんだ。決まってるじゃねえかよ。どんな仕事をしてでもおふみの手を直してみせるんだよ。その仕事をすればおふみさんと三吉を必ず幸せにできると誓えるのか。そんなことはやってみなくちゃわからねえよ。わからねえけどよ。直吉さん、万が一その仕事は不正のものだとしたらどうする。おふみさんや三吉はどうなる。決して幸せにはならない。男の意地と言ったが、まことの勇気とはそんなもんではあるまい。よく考えてくれ。決して焦ってはいかん。今日はこれで帰るが、
おふみさんのことは直接会ってもう一度話してみる。あんたにはそれを止めるわけがないぞ。しっかりしてくれ、直さん。あの時のこと覚えてる？忘れるわけがねえやな。すげえ勝ちだった。電柱に火が燃えて空一面に火柱が立って、あの頃はまだ町火消しがなくて、俺は湯島じゃちょいとしたお兄さんだった。あの時おふみさんを連れて逃げようとして火に囲まれちまって。早く来い、おふみさん。いいから早く来た。おふみさん、早く早く早く。外は火の海だ、戸は出られねえぜ。ナオさんはおめえさんに惚れてんじゃねえかよ。だって私ケイさんが。バカなこと言えねえ。そんなこと言いやつがあるけ。いいかよ、くみちゃん、俺はよ、俺はおめえさんと一緒になって一緒に正体を持ってちゃんとやっていけるような、そんな人間じゃねえんだ。そこ行くと奈緒さんも違う。天職はあるし、人間もしっかりしてる。あいつなら大丈夫だ。きっとおふみちゃんも幸せにしてくれる。俺な、本当にそう思ってるんだぜ。嫌いじゃねえさ。だけど好きだからって一緒になれるかよ。犬っころじゃあるめし。俺みてえなやつは先がわからねえ。ただ好きだからって一緒になるわけにいかねえんだよ。奈緒さんは俺の思ってた通り、おふみさんを幸せにしてくれた。俺は本当に良かったとそう思ってたんだぜ。私あの人の気持ちがよくわかるの。だって飾り職一本で正直に生きてきたんだもの。だからこんな風になった時こそ尽くして尽くしてあの人のためにも一生懸命
そう思ってるのよ。おふみさん、私は平気よ。だってあの人いつかきっと立ち直ってくれるって信じてるもの。三吉のためにもいつかきっと。私たちがこのままダメになったら、そしたら源さんの気持ちを、あの時の気持ちを裏切ってしまうんだもの。お願いがあるの。うん。おかみさんの話ね、私とても嬉しいんです。でもお断りしたいんです。今源さんたちに助けてもらったら、あの人の気持ちが余計に。おふみさん、勝手なことばっかり言ってすいません。源さんからおかみさんにそう、私お断りできなくって。分かったよ。そうだろうな。長い間奈緒さんと一緒にやってきたんだもんな。私ね、この手が良くなったらまた伊勢屋さんの仕立て物始めます。そのうちあの人だってきっと仕事見つけて、そしたらまた元通りに暮らしていけるわ。源さん、ありがとう。直吉は三文字屋に住み込んだ。はい、仕事場はどこかよそにあるようで、おそのが見張っております。よし、直吉から目を離すな。はい。上様。おう、忠相か。石見の方は何か分かったか。はい、石見出身の商人などに問い合わせましたところ、左文字は確かに大森領内にて刀屋をしていたそうです。その頃しきりに石見銀山奉行のもとに出入りしていたようです。その頃の石見銀山奉行は。ただいまは江戸に勘定吟味役の宇田山図書の神でございます。その職人、腕がいいのか。はい、江戸でも有数の飾り職かと存じます。それがまたどうしてお前のところに。宇之助の知り合いで、それで当たりをつけてきたんでしょう。どうしても働かせてくれと申しまして。よほど金に困っておるものと見えるな。今度は宇之助のような真似はさせません。仕事場も向こう島に移しましたし、見張りも増やしました。一度仕事場へ入れてしまえばもうこっちのもんです。これからは良い品を作らねばならん。さもないと宝の持ち腐れじゃ。その職人、一度わしも会うてみようではないか。おふみ、ほら、やっぱり思い切ってやってみる。おめえを見てると俺は辛くってな。俺はどんなことをしても自分の力でおめえの手を治して、そうしなくちゃ俺はおめえに合わせる顔がねえ。しばらくの間だ、辛抱してくんな。俺はきっと帰ってくる。30両の金をつかんできっと帰ってくるからよ。
おい、ちょっと聞け。お前たちの仕事を今日からこの直吉が面倒見ることになった。直吉の言う通りにやれ。いいな。よろしく頼んで。向島の左文字屋の寮です。内蔵の中にこれがぎっしりと。石見の刻印、御用銀に間違いないな。やはりそうか。よし、すぐに半蔵に連絡取って直吉を連れ出してくれ。はい。おふみさん。おじちゃん、夫がいなくなっちまったんだ。なんだって？あの、今朝方こんな書き置き残したままいなくなったきりなんです。おふみ、仕事でしばらく帰れないが心配するな。親父と三吉を頼む。直吉、あの野郎。お、新さん。おふみさん、どうした？いや、あの、これを。直吉さんなら心配いらんよ。さっき両国で直さんと会ったんだよ。そしたら仕事で旅先へ行くつもりだったが、おふみさんたちのことが心配で断ったそうだ。まあ、近くで仕事が見つかれば明日中には帰ると言っていた。そうですか。よかった。よかったね、三吉。うん。なんでびっくりしたぜ。だって昨夜は何か考え込んでて様子が変だったんですよ。それで。ところでおふみさん、その右手のことだが、まあ、奈緒さんにも話したんだが、一度私の知り合いの蘭方医に見てもらえませんか。じゃあ源さん、え、この手紙を持ってご転院源太先生のところに行ってくれ。新さん、すまね。本当に何とお礼を申し上げてよいやら。ありがとう存じます。それは治ってからにしてくれ。武志、お母さんについてってやるんだぞ。うん。じゃあおふみさん、参りましょう。はい。武志。どうした？先ほど左文字屋の寮へ勘定吟味役の宇田山図書の神が密かに参りました。直吉さんは仕事場です。半蔵殿が見張っています。いよいよ現れたか。行こう。分かったか。こいつは石見銀山からちょろまかしてきた御用銀よ。宇之助はな、こいつを持ち出して殺されたんだよ。こいつを見た以上、二度とシャバには出られねえぜ。欲を出しやがって。地獄の一丁目のこのこと入ってきやがったな。どうだね、仕事場の様子は分かったかね。だな、この延べ金は。気がついたか。今さらジタバタしても仕方がないよ。直吉とやら、今の江戸でお前の腕を震える場所はここしかない。ぜひとも力を貸してもらいたい。きっと悪いようにはせぬから。旦那、こちらのお方は？うん、私が刀屋をしていた頃からのお知り合いでね。どうだね、直吉。お前が一生懸命やってくれたら、そのうち飾り屋の一軒ぐらいは持たせてやるんだがな。まさか嫌とは言うまい。お前だって
少しぐらいは覚悟して入ってきたんだろうからね。まあ仕事をしながらゆっくり考えておくんだな。直吉さん、万が一その仕事は不正なものだったらどうする？おふみさんや三吉はどうなる？決して幸せにはなるまい。男の意地と言ったが、まことの勇気とはそんなものではあるまい。俺はなんてバカな真似を。井筒屋さんが潰れたのも、大勢の仲間が仕事にあぶれたのも、こいつらのせいだ。ここで御用銀を潰して、それで安いかんざしを作ってやがった。おふみ、だから私こんな風になった時こそ、尽くして尽くしてあの人のためにも一生懸命、そう思ってんのよ。よし、こうなったらやってやろうじゃねえか。ここを飛び出してお奉行所に訴えてやるぜ。どうなったって構わんもんかい。おふみ、三吉、勘弁しなよ。一歩にも近づいてみろ。こいつの命じゃねえぞ。抗議の隠密かもしれんな。よし、二人とも気にしてい。宇田山図書の神、それまでだな。貴様は何者だ。俺は天下の風来坊、徳田新之助だ。徳田、控え図書。上様、上様じゃ。上様、元石見銀山奉行宇田山図書の神。その方在任中、密かに横領せし御用銀をそこな左文字屋と相はかり江戸に運び、飾り物に加工し暴利を貪るとは言語道断。その所業を断じて許しはせぬ。その方も幕臣ならばこの場において腹を切れ。何をしてるか。上様がかようなところにあられるわけない。さあ、どうせ獣じゃ、切れ切れ。の神は切腹の沙汰を受け、左文字屋の一党はすべて打ち首となった。上様、あっしゃ、あっしゃ。直吉さん、俺は源さんの友達の
徳田新之助だ。どうやら地獄の一丁目で踏みとどまったようだな。さあおふみさんのとこ行ってやれ。おふみさん今頃お前のことを思いながら手術を受けてるぞ。え？おふみさんの右手がどうやら奈緒さんの誠の心を引き戻してくれたようだな。上様、上様のお指図で御用銀が町方に出回り、娘どもが久しぶりに良いかんざしを刺して花見にどっと繰り出しましたとか。上様いかがでござりまする。一つお忍びで向こう島へでも。うん、それもいいな。いや娘たちの美しい手踊りが楽しみでござりまするな。手踊りか。まあ、手踊りも美しいが、女の人の手が一番美しく見えるのは縫い物をしているとき、針を運ぶときだな。ああ、さようでございますかな。いや、まあ、どちらも結構結構。さあさあ、参りましょう参りましょう。さあ、早よ早よ。せかすな。まだこれだけあるではないか。そんなもの後でよろしゅうございます。すでに江戸は春の盛りであった。吉宗評判記暴れん坊将軍。ちゃんじゃねえ。ちゃんは人殺しなんかする人じゃねえよ。おか、あのおじちゃん出て行ってもらおうよ。そんな。おやめ。それじゃお前さん、まだやる気？そんな、あんな小さい子供。おじちゃん。
泣くな太郎吉、男の子。どうぞご期待ください。